市街地を流れる用水まこまない用水は、北海道札幌市南区を流れる、延長約4キロメートルの水路である。現在は、用水としての役割はなくなっている。まこまない柏急にある、丸亀機関でまこまない側から取水し、はじめ地下を通る。まこまない側右岸の公園で地上に現れ、エドウィンガン記念公園に入る。この公園で池を作る。 そこから、マコマ内の街中を抜けるが、両岸は、桜が植えられたマコマ内緑町緑道となっている。緑町公園の先からは、道路の中央を流れ、明けぼの公園を経て、陸上自衛隊マコマ内駐屯地の敷地に入り、隅川西小学校の近くで小人川に注ぐ。1879年に、マコマ内牧牛場の家畜の飲料水や農機具の洗浄用、 水車の動力用としての水を確保するため、親とい外国人、エドウィンガンの提案で作られた。真駒内用水は、商人川に合流して終点となるが、かつては、合流点付近で商人側から取水する別の用水路があった。明治27年には、豊平外産科村連合用水組合が設立され、平岸用水を完成とし、 平岸から白石にかけての広い範囲に水を供給する用水路網が築かれ、稲作が広がった。マコマ内用水は、小人川を介して、平岸用水に間接的に水を供給する形で、これら広い範囲の農業用水の供給にも寄与した。札幌市の市街化で農業用水の必要性がなくなり、平岸用水は1961年に埋め立てられたが、 まこまない用水は残された。現在では公園や樹林と合わせた景観上の意義だけが残る。ありがとうございます。